て、締結記念公開オンライン対談を視聴いただき、どうもありがとうございます。本日司会をさせていただきます、ジェトロ京都所長の牧野と申します。ジェトロと兄弟はですね、この3月11日に包括連携協定を締結しました。もともと3月にですね、シンポジウムの開催を予定していたところ、コロナの影響で中止となってしまいましたが、本日トップ対談を実施する運びとなりました。本日は、兄弟の山際総長、それからジェトロの佐々木理事長をお迎えし、コロナ禍の時代が求める大学と社会の連携進化というテーマでそれぞれお話しいただきます。私自身、20年ほど前にですね、兄弟で勉強していたということもあってですね、MOU を締結でき、こうした形で本日司会を務めさせていただくのを大変嬉しく思っております。本日はどうぞよろしくお願いいたします。それではまずお二人にですね、MOU 締結を受けて一言ご挨拶いただければと思います。まずは山際総長、よろしくお願いいたします。はい、ありがとうございます。これは私の個人的な経験にもよるんですけど、1978年、私が初めてアフリカでゴリラの研究を始めたときに、現在、コンゴ民主共和国という名の、当時はザイル共和国ですね。そこに行ったときに、ジェトロの所長さんからですね、オートバイ、現地で、モーターショーに出ていたオートバイを安く譲っていただきまして、それを使って現地で調査をしたというのがジェトロとのお付き合いの始まりです。で、当時からやっぱりジェトロは世界展開をしてましたよね。で、やっぱり随分それ以降、様々な、製品販売のストラテジーが変わってきたと思うんですが、世界展開をするというその意欲には変わらない。で、私たちは随分その恩恵に預かってきました。で、この時代、やはりジェトロとアカデミア、特にその我々京都大学も世界展開を目指していますから、そういった同じ志を持っている、しかし、いろいろそのカバーする範囲の違うですね、2つの組織が協力をして、これから日本の存在を世界に知らしめていくという戦略はかなり功を奏するんではないかと思っております。これからはアジア、アフリカが大きなマーケットになりますし、我々自身もアジア、アフリカで教育、研究を展開することが、これから地球社会の調和ある共存に貢献することだと思っておりますので、ぜひこの包括協定を大切にしてですね、これから新しい展開を作っていきたいと思っております。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。山際総長、どうもありがとうございます。続きまして、佐々木理事長、じゃあよろしくお願いいたします。はい、京都大学と MOU を結ぶことができて大変嬉しく思っております。3月、記念シンポジウムに私、行くことを楽しみにしていたんですけれども、コロナで行くことができなくなって大変残念ですが、その間、山際総長のいろんなテレビとか新聞などを通じまして、人間に対する深い洞察力を触れることができまして、この兄弟との MOU というのは非常に私にとってはだんだん身近になってきたという印象を持っております。山際先生からおっしゃっていただいたように、ジェトロというのは全世界に76の拠点を持ちまして、世界中の経済と日本をつなげていくということを仕事としています。かつてはもう60年を超える、長い団体ですので、かつては輸出するためのその情報を取ってくるというのを旨としていましたけれども、最近は海外とどうやって日本企業がつながっていくのか、日本の地をどうやって海外とつなげていくのか、こういったイノベーションを起こすための仕事も活発に取り組んでおりまして、この76事務所、それからこの本部にいる全部で1800名の組織ですけれども、ここでその京都大学と一緒になって新しい世界を作っていきたいというふうに考えております。今日はこういう対談の機会をいただけて大変光栄に思います。よろしくお願いいたします。佐々木理事長、どうもありがとうございます。続きましてお二方にそれぞれご質問をお伺いしながら進めていければと思います。
まずは佐々木理事長にお伺いしたいと思います。これまでの経済はですね、まさにグローバル化がそうだと思うんですけれども、人や物が具体的に動いていく中で発展してきたと。ジェトロ自体もですね、例えば海外の展示会に実際に出てですね、物理的に人が出会う場を提供することで、海外とのビジネスつながりっていうのを構築、お手伝いをしてきたということなんですけれども、やはり現状コロナの影響でですね、そうした物理的な移動、対話、集合っていうところが不自由になる中でですね、経済への負のインパクトというものも大変大きなものになっている状況です。今後についてですね、ジェトロとしてコロナの世界経済への影響っていうのをどのようにご覧になっているのか、またそのジェトロとして、こうした新しい世の中にですね、どのように対応していくのか、お話をお伺いできればと思います。よろしくお願いいたします。はい。この人と人の接触ができないという大変我々経験したことのない事態に陥っているわけですけれども、これが経済に及ぼす影響というのは大変大きいものがあります。現在、今年のその世界貿易は去年と比べて 12.9% の減少であろうと。これも楽観シナリオでそうだというふうにやっております。それから今年の世界経済の成長率はマイナス 4.9% であるというふうに言われております。これはリーマンショックを超えて大恐慌以来の大変大きな、打撃を被っているということであります。で、グローバル化のおかげで我々いろんな恩恵に被ってきたわけですけれども、そのグローバル化で世界中がつながっているということが今回このパンデミックにおいては非常に悪い要素となって世界中に病気が広がってしまったと。これが世界中の経済を大打撃をもたらしているということだろうと思います。でジェトロの仕事に関して言いますと、ジェトロというのは大きく分けて2つ仕事がございまして、1つは調査、これは先ほど申しました76の拠点で世界中の経済、政治、もちろんコロナの状況、コロナに対する政府の規制、こういったことを調査をしております。こちらの方は大変活況を呈しておりまして、前年比で10倍以上のウェブ閲覧件数があったといったようなものもあって、大変世の中の需要が高まっているところがあります。でもう一つの大きな仕事は業務、事業と呼ばれているところがありまして、例えば日本一を開く、商談会を開催する、そして海外と日本をつなぐための事業をたくさんしてきているわけですけれども、これが今年の2月以降の全てが中止になっています。何しろ人と人が会っちゃいけないわけですので、今年中いくつか予定されている海外の展示会もありますけれども、これもおそらく開かれても日本からは渡航できないといったようなことで、今までとは全く次元が違う、考え方が違う世の中になってしまったということであります。これジェトロとしてはもうこのまま出してしを待つわけにいかないので、3月以降デジタルジェトロ、今までやってたことを全部デジタルに置き換えて、とにかく今できることをトライしていこうということで、デジタル見本市、デジタル商談会、こういったことに切り替えてやっております。やってみた結果、なかなか労を多くしてといいますか、手間はリアルと同じようにかかる割には成果が出ないといったようなことがだんだん経験として分かってきておりますけれども、しかし、今これしかないので、これで日本企業のサポートをしていこうということで頑張っております。ただ悪いことばかりでもなくてですね、出展者にしてみると、例えば上海で輸入博覧会がありますと、そこで海産物を出すことを毎年やってた人が、これができないとなると、今度はオンラインでやらざるを得ないわけですけども、この間そのコストが圧倒的にかかっていたものが出張せずに済むとか、自宅からいながらにして世界中のそのバイヤーに対して自分の製品をアピールすることができるとか、悪いことばかりではないわけです。でコロナが終わるとまた通常の生活っていうか昔の生活に戻ると思うんですけれども、その中でもこのコロナの間に経験した中でいいものは残っていくと、こういうオンラインの展示会だとかオンラインの商談会で
使えるものはどんどん多分これからも使っていくことになるんだろうと思うんですね。したがってコロナ収束後、このリアルとオンラインをどうやって組み合わせていくかっていうことが今の我々の課題で、これを、前よりも良い社会、日本のいいものが世界中のバイヤーにアピールする、より良い機会が提供できるような、そういうことを目指して今、頑張っているところであります。でこのコストが下がったという点においては、アメリカでバイオ分野の世界的な展示会である BIO というのが今年の6月、オンラインで開催されたんですが、京都の企業が去年は1社だけだったのが、今年は4社参加するといったことで、敷居が低くなった分、より出やすくなったという点もありますので、こういったいい面が残っていくような、そういう姿にしていきたいなというふうに思っています。農産物の輸出であったり、日本のその製品が海外に出ていくという、その日本の国内が少子高齢化とか、人口減少とか、マーケットが小さくなっていく中で、海外の活力を使っていかなければいけないという点においては、全く今何も状況が変わってないわけですので、このコロナを経て、よりいい世界がその到来するように、我々としてはこの日本企業、農家、漁業者をサポートしていきたいなというふうに考えています。以上です。佐々木理事長、どうもありがとうございます。続きまして、山際総長にお伺いできればと思います。現在、今、理事長からもお話ありました通り、様々な制約がある中で、ジェトロとしては、そのデジタルをどんどん活用していこうというふうに動いているわけなんですけれども、大学学術研究面でもですね、教育国際会議への参加であったり、そういった活動を様々な形でオンラインを活用していこうというふうな動きが広がっているかと思います。で、その可能性も見えてきていて、場所を問わずですね、例えば地方からその世界中の人々と交流、共感し合えるような可能性というところも見えてきている。で、その一方で、対面での出会いがやはり困難となる中で、新しい発想や事業といったものを生み出す、多様な出会いが減ってしまうのではないか。あるいはその経済という面で申し上げると、先ほど佐々木理事長からもありましたけれども、相当な落ち込みが予測される中でですね、ビジネスが縮小していってですね、これまで人を育てたり、社会の、として機能してきた、会社という場が、相対的に小さくなってしまう可能性があると。そういったところも懸念されている中で、こういった状況が続いていくのか、あるいは、その際に大学というものが社会との関係、特にその産業界との関係で、どういった役割を果たしていくのか、どういった関わりを、されていくのかという点について少し、お話しいただければと思います。どうぞよろしくお願いいたします。はい、ありがとうございます。今話題に出ましたように、オンラインという、ツールをこれからかなり使い続けなければならないだろうと思っています。京都大学でも、たくさんの留学生がまだ自国に待機している状況ですし、一般の学生に対してもオンラインの講義が主であって、対面の授業はまだあまり再開してないという今の状況です。で、オンラインというのは確かに佐々木理事長がおっしゃったように、時間やコストの削減という意味では画期的なんですけれども、ただ、商売も、それから学術、教育も、実は信頼、信用というものが、きちんと確保されていないとうまくいかないんですね。で、先ほどジェトロでは76の世界の拠点を持って活躍されているということでしたけれども、京都大学も今世界中に63の拠点を持っています。で本部がアフリカ、アジア、ヨーロッパ、アメリカと、5つの拠点を持ってそれを統括しているわけですけれども、実はやはり京都大学にはですね、高いレピュテーションと、それからもう何十年にもわたる、留学生教育を通じて作り上げた信頼関係というのがあります。私も先週土曜日にアフリカ同窓会で LINE でアフリカに今いて京都大学を
卒業した方々と話をしたんですけれども、やはり京都大学に対する思い、信頼というのは非常に強いですね。それはなぜかというと、彼らは商売でつながっているわけではなくて、教育で、あるいは研究でつながっているからです。私もそうなんですけれども、40年を超える付き合いが個人的にあります。一旦大学で一緒に、研究や教育に携わった間柄というのは生涯切れません。で、そういう方々を、一つのプラットフォームにして世界をつなぐというのは、これまで日本はあまりやってきませんでした。アメリカ、ヨーロッパの大学はそれを相当強く戦略にしているわけですけれども。ですから、私もその安倍総理に再三申し上げてきたことは、日本にせっかく国費で呼んだ留学生のその後のフォローアップをして、そのネットワークを作り、それを利用していくべきだと。それが日本の教育外交だというふうに申し上げてきたんですけれども、文科省にも随分それは言ってます。で、それを一番、可能性として持っているのは京都大学だと思います。アジアにもたくさんの留学生が散らばって、今、政府の中でも、あるいは産業界の中でも重要な地位についている。そういう方々が、日本という場所を自分が教育を受けた場所としてとても大事に思ってくださっている。それが非常にこれから日本の大きな強みになるだろうと思っています。単にその双方の利益を上げるために留学という制度を出したわけではないんですね。お互いに信頼関係を高め、これから一緒に世界を作っていこうという気持ちになるような教育を日本は施してきたと、私は誇りに思っています。ですから、そういったものをいいプラットフォームにして、これからジェトロと協力し合いながらやっていくという戦略が考えられるんではないかと思います。これは大事に使わなければならない。そして今オンラインで始まったというのは、やはり対面による信頼関係の構築というのはなかなかできにくい状況だということですね。でも、それは一旦作ってしまえば、オンラインで、頻繁に情報を交換し合うということが可能になるわけです。その信頼関係がすでに構築されていますから。それを我々は大事に使いながら、その、利便性のあるオンラインやインターネット、SNS というものを使いながら、その関係を、使って双方の利益を上げていくことができるだろうと思います。で、国内でもそうなんですけれども、人の動きが途絶えてしまうということは、人が会うチャンスが少なくなるということで、これまで我々は大切な商談をするときにはですね、書類とか、あるいは電話とか SNS で必要な情報は交換できるわけですけれども、やはり最後のところはあって、相手の気持ちを確かめなくてはならないというのが、本質だったですよね。それが人間のコミュニケーションだと思います。信頼関係というのは人間が言葉という、大きなコミュニケーションテクノロジーを発達させる前に作られた人間関係ですから、これは言葉だけで作り上げることはできません。ですから、無意識のうちに留学生が日本にやってきて、日本人学生や日本の教員の先生方とお付き合いをする中で作られていくものなんですね。で、それは彼らが成長する過程にあるからこそ重要なわけで、大学というのは研究連携ももちろんそうですけれども、大事なミッションというのは人材育成です。で、そういった人材育成をすることによって、その若い世代を世界の舞台に押し上げていく。彼らが活躍できる場を作る。ただこれはアカデミアだけで作れるわけではありません。ジェトロと協力することによって、世界を今支配している産業界の中で活躍できる場もおのずとできてくる。それが未来を開く上で大変重要なことだと思います。そういった役割の一端をジェトロと大学が分担してやっていくってことが、
これから求められるんではないだろうかと思っています。そういう意味でも、この包括協定はとても大事なことではないかと思っている次第です。はい。山際総長、どうもありがとうございます。ジェトロも最近、高度外国人材の活躍推進ということで、外国人の活躍をサポートするというふうな事業をやっていますし、先ほど理事長からもお話ありました通り、調査というのが一つ重要な機能となってますので、そういう意味ではネットワーク連携していくことが重要だと思います。で、それでは続きまして、佐々木理事長にお伺いできればと思います。近年ですね、ジェトロとしても、そのオープンイノベーションやスタートアップの支援というものに力を入れてきております。その中でですね、産業界と大学との連携をいかに推進していくかという点も重要な課題になってきているというふうに認識しております。今後ですね、大学との連携において、どのようなことを期待されていますでしょうか。ジェトロとして大学と産業界の連携というものをどのように深めていくのか。特に今回、京大との MOU を締結しましたけれども、これをどのように発展させるお考えか、お聞かせいただければと思います。それから7月にですね、京阪神がスタートアップのエコシステム拠点都市に、内閣府から指定されました。この発展についてもですね、ジェトロとしてどのように貢献するお考えかも合わせてお伺いできればと思います。よろしくお願いいたします。はい。ジェトロは昨年の4月から、新しい中期計画の下で仕事をしておりますけれども、その4本柱の一つにイノベーションの創出の支援というのが立っています。で、イノベーション、当然のことながら、その地の源泉は大学から出てくるわけでして、そういう意味で産業界、スタートアップ、こういった人たちが大学とどういうふうに関わりを持つかということを大変大事に考えています。で、かたや大学においても、その研究成果が世の中に出ていくところで、どうしてもスタートアップであったり、産業界であったり、実社会とのこの連携が必要になってくるんだろうというふうに思っております。ジェトロはその橋渡し役ができるんじゃないかなということで、まさにそのジェトロ自身がイノベーションをするわけじゃありませんけど、イノベーションを作る人をサポートできるという中で、この京大との MOU というのを大変重要に思っているところであります。世界76拠点というふうに申し上げましたけれども、その中で特に23のその拠点を絞り込みまして、例えばシリコンバレー、ボストン、深セン、シンガポールと、こういったところにイノベーションハブというのを作りましてですね、そのそれぞれの地域で活躍するアクセラレーターであるとか、ベンチャーキャピタルであるとか、こういったそのエコシステムと深く今関係を持っています。京大発のスタートアップ、京大の技術がこういったところに出ていって、でその現場で生まれる。そこで競争する。あるいはその現場での専門家から教えを受ける。こういったことで世界とつながっていくということが、まずはその取り組んでいく大事なポイントかなというふうに思っております。イノベーションっていうのは、おそらくはその、ひねり出して作り出すものではあると思いますけれども、このハプンするものでもあるんだろうと思います。何かこう異質な人との出会いとか、今までと自分と発想の違う人と出会うことによって、そこで飛び出てくるって言いますか、生まれ出てくるって言いますか、こういったことも多分あるんだろうと思うんですけども、そのためにどうしても必要なのは外国人との自由な交流といいますか、頻繁な接触で違った視点というのをどんどん取り入れていくというのが大事じゃないかなというふうに思います。すでに5月から京大の中にジェトロオープンイノベーションデスクというのを設置しまして、ジェトロ京都の職員が常駐しております。ここでさまざまな京大の中の技術、あるいは京大の技術に関心を持つ海外の産業界、こういったものとの橋渡しをすでに業務として始めているところであります。でまた、4月から京都事務所、ジェトロ京都事務所でスタートアップビザを運用しております。これも海外の留学生であったり、日本で仕事をしたいという外国人留学生、こういった人たちの助けになって、京大の技術がさらにさまざまな世の中に出ていくと、こういったことをお手伝いできればなというふうに考えているところであります。京阪神、この世界にごするスタートアップの拠点都市ということで、
成長していくのに、この兄弟の力っていうのはもうやっぱり欠くことのできない大きなその源泉だと思いますので、この兄弟初の京阪神、さらにはこれが世界中に広がっていくといったことをジェトロとしてお手伝いできれば大変嬉しいと思う次第であります。ぜひ山際総長のご指導のもと、この兄弟とこういった立派な MOU ができましたので、これでその京都というのは世界中の人が憧れる、住んでみたい、来てみたいと思う場所でありますから、この魅力ある京都からこの技術が、兄弟の技術がどんどん出ていく、また兄弟の教育というものが世界に出ていくと、こういったことのお手伝いができれば大変嬉しいと思います。佐々木理事長、どうもありがとうございます。それでは続きまして山際総長にお伺いできればと思います。今、イノベーションとの関連でですね、大学こそ知の源泉であるというふうなお話がありましたけれども、現在コロナというこれまでにない脅威の中で、大学の知に対する期待というものはますます高まっているというふうに思います。これは、研究はもちろんですけれども、先ほどジェトロもスタートアップビザということで、スタートアップの支援、企業の支援ということもしているという話もありましたけれども、学生の中でもですね、こうした危機感においてですね、逆にある意味課題解決というところに意義を見出して、起業をしようというふうな方もいらっしゃるんではないかというふうに思います。そういった点も含めてですね、コロナ禍の時代において、改めて兄弟として産学連携をどのように進めていこう考えか、お伺いできればと思います。どうぞよろしくお願いいたします。はい、ありがとうございます。京阪神がスタートアップ拠点都市と認定されたということは大変私も喜んでいます。よく筑波学園都市と京阪那学園都市が比較されるんですけれども、京阪那はですね、これ奈良も入ってますけれども、筑波と違うのは、東京一極集中のような衛星都市がつながっているわけではなくて、それぞれが強烈な個性を持って、違う性格を持った都市がつながり合っている。これはクラスターとしてのつながりだというふうに言われてるんですね。京阪神を比べてみても、神戸大学、大阪大学、京都大学というのは全然違います。神戸、大阪、京都という都市が全く違う性格を持っているっていう、歴史性にも由来をしているんですが、この個性を互いに潰すことなく利用し合って、で、新しいものを作っていくという機運が関西にはあります。その中で、京都大学は、とりわけ、もちろんそのノーベル賞受賞者が現れているように、自然科学、とりわけ医学では著名な研究者がたくさんいるわけですけれども、人文社会科学という分野で京都は突出しています。3年前に文部科学省から指定公立大学法人制度というものを受けて、京都大学は指定国立大学になったんですけれども、その一番大きなミッションが人文社会科学を日本で牽引する大学ということでございます。これはもちろん西田哲学に代表されるような京都学科というものがいまだに大きな知の山脈を築いています。このことにも由来するんですけれども、今度のコロナ禍で顕著になったのは、我々は歴史から学ぶべきであるということですね。スペイン風邪やあるいはペストに代表されるように、我々人類はこれまで何度もパンデミックを経験してきました。でこのパンデミックによって世界の歴史は大きく変わったわけですね。で、その中で我々は一体どうしたらいいのかということを歴史に学び、そして哲学に学ぶ。テレビにもたくさんの歴史学者や哲学者が登場して意見を言い始めています。でこんなことはここ数十年なかったですね。あまり歴史学者は未来のことを言わなかったし、哲学者は今の人の生き方を過去から学んで説くだけだったんですね。しかし我々がこれからどうしたらいいのかということについて様々な意見が飛び交っている。つまり、今、文化の時代といいますね。不確定性が高い時代で、未来が見通せない。しかし、それを、分離の境を越えて、
さまざまな学者が協力して未来を構想していくということが今できようとしている時代だと思います。その中でとりわけ重要なのは人文社会学をやっている学者です。でシューペンターの定義ではないですけれども、イノベーションというのは決して新しいものを作り出す、新しい製品を作り出すことのみにかかる言葉ではありません。シューペンターが言っているのは、古いものを組み合わせを変えて、これまでとは違う価値を作り出すこと、これこそがイノベーションという概念であるということを言ってるんですね。人文社会科学というのは、まさにそれを我々に教えてくれる学問だろうと思っています。ですから、京都大学の中にも、日立兄弟ラボに現れるように、分離の、境を越えて、さまざまな研究者が協力し合って、話し合うことによって、これまでとは違った価値のある社会を作り出そうという動きが非常に高まっています。ここ数年、京都大学は日本の中で大学発ベンチャーの数ではトップなんですね。ですから若者、若い研究者、学生の間にも新しいものを作り出そうという機運が非常に高まっています。それは研究というアカデミアの中でだけ通用するのではなくて、外に出て、ベンチャーですから、新しい産業界の動きにつなげようということだと思います。ご存知のように、1980年にシリコンバレーができてですね、スタンフォード大学がその動きの中核になったわけですけれども、今、日本ではその動きとは違うけれども、また新たな日本初の、シリコンバレーというようなものができつつあるのではないかと思っています。やはりその中心になるのも、佐々木理事長もおっしゃったように、大学だろうと思っています。で、その大学と産業界がベンチャーを通じてつながることによって、世界に新しい動きを作り出すことができる。このベンチャーは単なる製品開発だけではなくて、今世界が置かれている状況に対してさまざまな解決策や新しい考えによってそれを克服するようなものになっていくだろうと思っています。ですからアカデミアの中でやっぱり新しいその動きを作るためのニーズを、大学にはシーズがたくさんありますから、ニーズを外からもらって、そしてシーズとニーズを結びつけて、新しい動きを作り出すことが求められている。まさに今がチャンスではないかというふうに思っている次第です。ありがとうございました。山際総長、どうもありがとうございます。最後にお二方にお伺いできればと思います。本日も京都の特色についていくつかお話はございましたけれども、この京大のある京都という地についてお伺いできればと思います。京都はですね、歴史のあることでありますし、まさに京大もあります、学生の街でもあります。それから、グローバルな企業が拠点を置く街でもありますし、何より京大のレピュテーションという話も途中ございましたけれども、京都自体がですね、世界中の誰もが住みたいと思うような街、高いレピュテーションを誇っている街でもあります。この京都から、より良い世界を作るイノベーションを発信するということが、今後、期待されていくかと思います。京都発のイノベーションの促進にですね、ジェトロと京大の MOE をどのように発展させていくお考えかというところを最後、一言お二方にお伺いできればと思います。それではまず佐々木理事長からよろしくお願いいたします。はい、もうとにかく海外にどんどん出ていく、あるいはその海外で京都に関心のある人をどんどん呼んできて、京大に行ってもらうと、こういった橋渡しをですね徹底してやることによって、その接触が増えれば増えるほど何か学びがあって、そこから何かが出てくるといったことをしていきたいなと。でジェトロは世界76事務所と言いましたけれども、実は国内も全都道府県に事務所を持っております。この京都の成功を全国展開をしていくと
これはもちろん京大のようなところだければ京都という町もない、日本のそれぞれ各県各様その個性があるところですけれども、京都ほど恵まれたところはないわけですので、まず京都でその成功して、この成功例をそれぞれの日本の全国に展開していきたいなというのが我々の夢であります。ぜひ橋渡しをしてこの成功をものにしていきたいなというふうに思います。よろしくお願いいたします。佐々木理事長、どうもありがとうございます。それでは山際総長、どうぞよろしくお願いいたします。はい、世界にですね、コロナ後に行ってみたい場所はどこかというアンケート調査が最近ありまして、トップが日本である。しかも日本の中で京都だという話であります。で、京都は世界の人々が一番行ってみたい観光都市でもあります。京都大学は京都市京都府と協力関係を結んでおりまして、国際戦略を一緒にやっていきましょうよということなんですね。その中で大学の果たす役割というのは、先ほど私が申し上げた信頼、信用というものをきちんと担保する場所であるということです。それはなぜかというと、大学というのは利益を求める場所ではありません。すべての人たちがさまざまな価値観を持って集い、そして切磋琢磨しながら、これまでにはない常識を塗り替えて、新しいものを作り出していく場所です。ですから、そういう意味で、誰もが利用できる、誰もが信頼できるコミュニティの核になれる場所であると思います。日本全国各地に国立大学があるというのは、これは日本の強みであると思うし、そして歴史の最も古い場所で、1200年続いた場所で、その歴史の知恵を使える非常に数少ない、世界でも数少ない場所であるというのが京都大学の強みであると思っておりますので、これから人材育成の面でも、あるいは新しい研究を創発する面でも、ぜひ京都大学は世界に貢献していきたいと思っております。その意味で、ジェトロとの包括協定、これは非常に重要な世界戦略の一つであると思っております。よろしくお願いいたします。山際総長、どうもありがとうございます。お二方とも本日はどうもありがとうございました。本日お話ししたイノベーション分野に加えてですね、ジェトロ途中でですね、人文社会科学というふうなお話もございましたけれども、ジェトロもアジケンという研究機関もございます。今後様々な面でですね、連携を深めていければと思いますので、どうぞよろしくお願いいたします。本日はどうもありがとうございました。どうもありがとうございました。またどうぞよろしくお願いいたします。